今日なんですけど、これ八重具兵学校さんの健太郎さんの作品で、超軽量実践的な焚き火台です。これに火入れをしてみたいと思います。この焚き火台なんですけど、青いカバーがついていて、中にはこの2つ網とフレームが入っています。でこの面白いのがこの青いケースなんですけど、椅子になるんですね。こんな感じで椅子にして、座りながらちょっとやってみようと思います。このフレーム、ここに五徳がついてるんですけど、開いて、そして、このホールディングタイプの網を選んだんですけど、あとはこれをギュッと折り曲げて、この爪にかければ出来上がり。はい、これが、すごくコンパクトな焚き火台ですね。で面白いのはこれ、五徳をこうやって跳ね上げると使えると。でこれを元に戻すとまたここでいっぱい焚き火ができます。そういう形になっています。すごく軽いですね。じゃあここに早速火を入れてコーヒーでも飲んでみようと思います。